います。まず、令和5年度無償資金や中央医学研究所研究機能強化計画に関する交換公文の交換を行います。交換者は岡庭駐ケニア大使とムダバティ内閣筆頭長です。また、これまでされてきました長崎大学の長安学長及び金子教授にも陪席いただきます。